はい、皆さんこんにちは、こんばんは、ユーロです。では、土曜日の週刊七分通信、今週1週間の最新情報をお届けしたいと思います。タイトルにあるようにですね、今週配信されたゲームが AAA タイトル、また良質のインディーゲームを含め多かった、それその一言につきます。なのでちょっとテンポアップして、紹介したいと思います。はい、まず最新情報からですね。はい、Steam 冬フェス、日本時間の2月4日深夜3時から来ます。で、近日登場の新作をプレイということで、リマインダー登録するしていれば、通知が来て、その逃すことなくページを見ることができるということです。はい、さまざまなジャンルから500以上の新たなプレイアブルデモが期間限定で登場すると。で、開発者によるライブストリーミングやチャットも用意されており、新情報を公開したり開発者に質問を送ったりすることもできるのが特徴になっていると。だんだん規模が上がってきて、Steam のブログにも公開されてましたけど、本当さまざまなパブリッシャーが、デベロッパーがこの体験版に参加して、そして、自分もそうなんですけど、体験版を遊んだ中から実際に購入したものももちろんありますし、またウィッシュリストに入れるきっかけにもなりますし、まあ、かなりこの、Steam フェスティバルももうちょっと、いいゲームを探すのにこう定着してきたかなっていう感じがします。なので、皆さんもまだ参加したことない方はぜひこの Steam ゲームフェスティバル、2月4日3時から来るこの、フェスティバルに参加してみてください。まあ、体験版遊べるっていうのは本当かなりいいと思うんで、はい、そういうニュースでした。そして、まさかのウィザードリー外伝5つの試練2021年前半リリースということで、はい、ウィザードリー外伝シリーズに関わる開発者らが手掛けた、ウィザードリー外伝5つの試練は有名 RPG ウィザードリーのシンプルさとエッセンスをそのままに現代のハードウェアで楽しめるウィザードリー外伝戦闘の監獄のシステムを継いだ作品と、今回15周年を記念し Windows 10対応などを含め様々な面を近年の PC 向けに強化した内容でSteamに登場させることが決定したということですね。まあ、ウィザードリーシリーズって結構ね、ファンが多いと思うので楽しみなタイトルですよね。まだSteamページは来ていませんが、2021年前半にリリースされるということで楽しみにしたいと思います。で、ここから、配信日が、決定した主なゲーム、見ていきたいと思います。まず2月29日配信は異世界の酒場のセクステッド、ボリューム2アドベンチャーズデイズという、ビジュアルノベルのゲームなのかな、アドベンチャーゲームなのか。はい、本作は異世界の酒場を舞台にした、ドタバタ恋愛ハーレム劇を楽しめる恋愛アドベンチャーゲーム。プレイヤーはかつてメイド喫茶の裏方として働いていた主人公となり、移転してしまった異世界の冒険者が集う酒場、ストレイシープの営業を手助けすることになるということで、はい、リリースが開始されました。で、すでに2020年12月先月ですね、ボリューム1が出ていて、はい、非常に好評となっているので、2も楽しめるんじゃないかなと思います。はい、インターフェースフル音声ね、日本語あるのが特徴です。そして3月24日ですが、セガの、このぷよぷよテトリス2スチーム版もですね、おまくにが解かれて、リリースされるということが決定したということなんですね。はい、セガなかなかね、後で紹介しますが、龍が如くもそうですが、もうノーおまくにで頑張ってますよね。はい、最近インターフェースフル音声字幕日本語あります。まあ、フル音声も日本語であるっていうところがまあ特徴ですよね、一つの。はい、ぷよぷよテトリス2も競技ゲームになりましたよね。はい、ぜひ、これを機会にプレイしてみてください。そして3月30日ですが、イービルジェニスっていうのかな、はい、ドミネーションということで、まあ、これ1がね、すごくリベリオン、まあ、リベリオンといえばスナイパーエリートを、開発しているところなんですけど、はい、そこから出ている、
シミュレーションゲーム、ストラテジーゲームとして有名なんですよね。それの2が3月30日にリリースが決定したということです。はい、プレイヤーがスパイ映画の悪役として出てくるようなイーブルジニアスとなって、イーブルジニアスですね、すいません、イーブルジニアス2ですね、世界成功を達成するための最終兵器を製造用の秘密基地を建設していくというシミュレーションゲームになっていると。で、まあ日本語化がこれないんですよね。なんであまり文字に頼らずにプレイできた前作のゲームスタイルが受け継がれてい いるとするならば、日本語非対応でもまあできるという感じですね。まあ自分がダイソンスフィアプログラムでやってるように、まあキャプチャートゥーテキストがどこまで通用するかっていうのもありますし、はい、それも含めて、まあ、楽しみなタイトルではありますよね。はい、2021年3月30日です。そして4月29日いよいよ、はい、クラウドファンディングでお化け的なね資金を集めてリリースにすることが決まった、はい、このゲーム R タイプファイナル2が4月29日に発売が決定しました。これスプリングってなってますけど4月29日発売です。決定してますもん。はい、シューティングゲーム R タイプシリーズ最新作、クラウドファンディングを行い、全世界から1万人超え、1億円以上の開発資金を調達、発売延期を経ての発売日決定となるということで、はい、楽しみですね。で、これあれなんですよね、日本一ソフトウェア、アメリカがパブリッシングしてるんですよね。でもまあ、日本語対応してきてるということで、楽しみ。まあ、クオリティはめちゃくちゃ高いですよね、シューティングゲーム。まあ、横スクロールのシューティングゲームって最近結構、自分が取り上げていないだけで、出てるんですよね。小規模デベロッパーが開発するインディーゲームからね、有名どころのゲームまで横スクロールシューティングで出てるんですけど、まあ王道ですよね。で、結構その横スクロールシューティングの多くが R タイプから影響を受けている。だから世界ではグラディウスよりも R タイプの方が影響を受けている作品多いんじゃないかというぐらい、このね前にオプションをつけてね、このスタイルね結構 Steam でも出てるんですよね。はい、本家がファイナル2としてリリースするということで楽しみにしたいと思います。まず価格、まだ価格は明らかにされていません。シングルプレイ専用です。はい、そしてですね、バランワンダーワールドも結構、まあ自分が注目しているアクションゲームなんですが、それの体験版の配信が開始されました。1月29日。で、体験版ではバランワンダーワールドの全12章のうち第1章のアクト1、アクト2、ボスバトル、第4章のアクト1、第6章のアクト1と、結構このゲームを楽しんでもらえるような賞が選ばれているという感じなんですよね。で、ティムの育成とかバランチャレンジと呼ばれるミニゲームなどもプレイすることが可能ということで、詳しくはこのバランワンダーワールドのニュースのところに記されているので、ぜひ後でご覧になってください。はい、そして個人的に今回面白そうだなと思った最新のゲームなんですけども、はい、The Day Before っていうのが面白そうだなと思いました。はい、パンデミック発生後の、米国が舞台となるオープンワールドサバイバルゲーム。主人公はパンデミック発生前から昏睡状態にあったのか、目を覚ますとかつて見慣れた世界ではなくなっていたと。人肉を求め、さまよう感染者たちや物資を奪うため殺し合う生存者たち、そんなアポカリプス世界に生き延びるべく立ち上がると。なんかワールドウォーズとか、どうなんでしょうね、まあ有名どころで言えばバイオハザードとかに近いんですかね。ただなんかね、ホラーっていうタグがですねここにないんですよね。はい、ゾンビ、オープンワールド、まあ、サードパーソンシューティングアドベンチャーっていうタグが付けられているので、ホラー要素はなんかない感じですね。だからアクションに重きが置かれたオープンワールド系のゲームということで期待できるんじゃないかなと思います。はい、インターフェース字幕日本語あるっていうところも大きなポイントですね。まだ発売日は明らかにされていませんが、2021年中に出るのではないかということでした。はい、以上、今週の最新情報でした。今回の Steam の小技は、クライアントからライブラリーの小技一つ紹介したいと思います。まあ、自分がやってる方法なんですが、最近こう Steam 以外の無料ので登録できるゲームって増えてるじゃないですか。 Epic であったりとか、まあ、Twitch プライムであったり、
それをこう Steam のこのクライアントのライブラリーで確認しながら他のゲームを見たい場合、クライアントから見たい場合の、方法です。まあ、それは、ジオジーギャラクシー 2.0 を使う方法なんですけども、はい、左下のゲームを追加をクリックします。で、Steam では Steam 以外のゲームとかソフトとかを、このライブラリに追加することができるんですね。はい、その機能を利用してこの非 Steam ゲームを追加、そして参照していただいて、GOG が入っているところのフォルダーを選んでいただいて、GOG の場合は GOG ギャラクシーフォルダーの GOG、ごめんなさい、ギャラクシークライアント .exe ですね、これを開いて選択したプログラムを追加します。すると、ギャラクシークライアントということで、ここからプレイを押すことで、ギャラクシークライアントを立ち上げることができます。でこれだけだったら、たくさんゲームがある人はその中からギャラクシーをに到達しないといけないので、まあ、GA ってここに入力したらいいんですけど、それもめんどくさいっていう方のために、はい、このギャラクシークライアントを非表示にします。右クリック管理、このゲームを非表示で、このライブラリーにおいてこう非表示にするっていうのはどういうことかというと、まあ普通の Steam ゲームでも非表示にするとどうなるかというと、このライブラリーから消えるんですが、このゲームのインストールができないという意味で消えるわけではなくて、この左上の Steam の右の表示のところですね、非表示のゲームというところに入るだけなんですね。なんでたくさんのゲームがあってちょっと非表示にしたいなっていう場合に、この非表示から選ぶならば、その少ないゲームをすぐに探すことができるんですね。はい、でここから全てのコレクションを表示したら、さっきの、ゲームのリストに戻るんで、この表示の非表示のゲーム、はい、ここを選んでいただくと GOG ギャラクシーにすぐに行けることになります。でこれだけでは殺風景なんで、例えばカスタム背景で、はい、今ちょっと自分の用意してるんですけど、こんな感じで GOG ギャラクシー 2.0、 そしてロゴですね、ここの左下のところ、ここを、その GOG のアイコンのロゴにあらかじめ、画像を撮っておいて、こんな感じにします。でちょっと字と被ってるので、このロゴの調整でこう、調整していきます。こんな感じで字と被らないように、そして完了すと、まあこんな感じで、パッと何が入っているのかということを視覚的に得ることができます。でここプレイを押すと、この Steam クライアント立ち上げながら GOG ギャラクシーが、はい、立ち上がります。で、Steam のゲームを管理できるんですが、まあ、GOG であったりとか、Epic であったり、Twitch プライムであったり、Uplay バトルの .net オリジンなんかをこう一元管理することができます。で、Twitch プライムなどのゲームをこの GOG ギャラクシーに入れる方法については、右上のカードをクリックしていただくと、自分のブログで、設定方法なんかを詳しく紹介しているので、後でご覧になってみてください。こういうふうにして、はい、Steam の、クライアントから、GOG に行くことで、まあ Steam もチェックすることができますし、まあ、GOG も、チェックすることができるということで、ゲームを、まあ、管理しやすくなるんではないかなと思いました。はい、他にもライブラリーって活用方法いっぱいあると思うので、皆さんもぜひいろいろいじってみて活用してみてください。はい、今週配信されて主なゲーム、冒頭でもお伝えしたようにいっぱいありますので、テンポをよく紹介したいと思います。まず23日、ドールエクスプローラープロローグというゲーム、まあ、プロローグがあって本編が、リリースされるという流れって結構今のなんか Steam のトレンドになってると思うんですけど、ここでプロローグをあえて紹介したいなと思ったのは、ここを見るとですね、ドールエクスプローラープロローグではゲームの革新の遊びが体験できるステージと短い物語が無料でプレイできますが、その評価が高ければ
本格的な物語とやり込み要素を追加した本編の作成に着手したいと考えていますということで、あの日本人が作っているゲームなので応援しがいがあるのかなということでここに入れさせていただきました。なんでプロローグ自体は無料で遊ぶことができます。プレイ時間は30分から1時間程度の単性のカードバトルパズルゲーム、全11ステージの短い内容であるものの、どうやれば目の前の敵をあと一旦早く倒せるのかといった最適解を探るパズルとしてまとまった内容になっているということで、はい、非常に好評の評価がつけられている。まあ、これがこのゲームを応援したいというレビューに現れていると思うんですよね。はい、インターフェース字幕あるので、カードゲーム系好きな人、ファンタジー系好きな人はぜひ、遊んでみてください。はい、ピコゲームさん、ツイッターもむずいと言われているので動画を用意しましたということで、ツイッターフォローしておくといいかもしれません。はい、そしてこれは全く何の説明もなかったんですが、なんか面白そうだなと思って、まあ賛否両論なんですけどね、評価は。これね、もともとスマホで、ファイブキングダム偽りの王国という和名がついていて、まあそのゲーム自体はなんか、去年の1月にサービスが終了したんですけど、これ、RPG としてかなりクオリティが高いということで、もともとセレスということで海外展開してたゲームなんですけど、おそらく、はい、MMORPG として、Steam に落とし込んで PC でも遊べるようになったタイトルですね。はい、まあこういうね、2021年はもうスマホのゲーム自体がもうクオリティが上がっていて、別に PC で遊んでも遜色ないぐらいになりつつあるので、まあ2021年2022年これからどんどんこういうクオリティの高いスマホで流行ってゲームも Steam でリリースされると思いますし、まあ Steam のいいところは日本以外のサービスのスマホのゲームがこう拾えるところですよね。まあ、なかなかこう国内のゲームなんかはスマホで情報入ってくると思うんですけど、こういう海外の良質の RPG なんかは入ってくる機会がないと思うんで、まあ、こういう、ゲームを通してそのスマホの海外のタイトルを知る良い機会になるかもしれません。でこのセレスのように実は和名で国内配信してるゲームなんかもありますし、なんか面白いですよね、そういう意味では。はい、国境を越えていろんな名前でリリースされているっていう感じですね。はい、でこのセレスという海外版なんですが日本語があるっていうのも一つの特徴だと思います。1320円でね購入することができます。148の国と地域でなんかサービス開始されてたみたいです、スマホ版はね。はい、そして、AAA タイトル、今回のメインとも言っていいですかね、26日、はい、ライザーのアタリア2、失われた伝承と秘密の妖精ということで、はい、もう非常に好評の評価をつけていると、待望の、はい、光栄テクモの、ゲームですがね、ライザアトリアシリーズで初めて続編が、登場したということでもなんか注目を集めていましたが、はい、前作から3年後を舞台に故郷の島から王都へやってきたライザの新たな冒険が描かれるということで、はい、4000人近くの人が遊んでいて、まあ、和芸で4000人近くが遊んでいるっていうのも、出だし好調なのかなっていう感じがします。インターフェースフル音声字幕日本語あります。8580円でね遊ぶことができます。はい、そして、サイバーシャドウというなんか懐かしの、2D のゲームがリリースされたんですけども、26日です。もうなんか懐かしいでしょなんか忍者龍剣伝っぽいというか、はい、サイバーシャドウは、メカニカルハードスタディオズっていうのかなが手掛ける8ビットテイスト忍者 2D アクション。序盤のステージから徐々に難易度が上がり、終盤は超難易度へと上がっていくレベルデザインは往年のアーケードゲームを想起させるものとなっている。プレイ中に体得するアクションを駆使して攻略する要素も充実していると。まあ、プレイ中に体得するアクションを駆使して攻略する要素が充実してるのはいいですよね。なんでこうステージを進めるごとにアクションも多彩になって、そのアクションを使わないとクリアできないということで、こうプレイヤーの成長とともにこう難易度が上がっていくっていうタイトルなんですよね。はい、こういう懐かしの 2D アクション好きな方いると思うんで、ドット絵のチャレンジしてみてください。高難易度のタグはつけられてるのかな、あ、つけられてないですね。はい、
親しみやすいレベルなのかもしれません。はい、日本語インターフェースあります。1980円で購入できます。はい、そして同じく26日ですが、ソーラズっていうのかな、はい、128というゲーム、パズルゲームなんですが、これもなんか自分は面白そうなパズルゲームだなと思ったんですけど、紹介なかったです、どこも。はい、闇と破壊された景観の中を光のパルスを導いていくシンセウェーブを導入したパズルゲーム。この破壊された世界とそれを支配する奇妙な記号のルールを理解していきながら、無秩序に拡大するリズムからの動きやネオンの規則的な動きをシンクロしていきましょうということで、こうやって反射させながらっていうこの、パズルゲーって、自分がワンコインディをやっていた時に紹介したパズルゲームに似てるなということで、詳しくは、自分のワンコインディの再生リストを見ていただいたら、これと同じようなゲームにたどり着くと思いますが、まあ、要は反射板などを利用して目的のところまで多分導く、プラスなんかちょっとアクション要素もあったりとかして面白そうだなと思いました。はい、インターフェース日本語あります。1520円で購入することができるので、パズルゲーが好きな人遊んでみてください。そして27日、こちらもですね、日本人が多分個人開発しているゲームで応援したいゲームなんですけども、 B100X オートダンジョン RPG というダンジョンの深淵を目指してキャラクターを強化していくオートダンジョン RPG。 オプションとスキルの組み合わせによるビルドやキャラクターの強化、ダンジョンの特性を考慮した攻略などが本作の魅力ということで、まあ、これもね、はい、ツイッターでホリーちゃんをよろしくお願いしますということで、はい、ツイッターアカウントがありますね。で、オートバトルの、タグが付けられているので、割とこうクリック一つで進行できるような感じだと思います。まあ、それが手伝っていうか1600人以上の人が遊んでるということで、これ個人開発としてはかなり成功と言えるのではないでしょうか。で、スマホ向けにも配信開始とあるので、まあ、スマホと、まあ、Steam 版両方、まあ、比較しながらね、やっていくといいんではないかなと思います。インターフェース日本語もちろんあります。で、このゲーム自体は無料で遊ぶことができます。はい、なのでぜひ遊んでみてください。そして、27日ですが、メインアセンブリーというゲームですね。あ、失礼しました、なんか変なことしましたね。はい、メインアセンブリー27日リリースですが、はい、本作ではフリーフォームのクラフトツールでロボットを構築し、強力なビジュアルプログラミングを通じてそれらを制御します。シングルプレイヤーで様々な課題に挑戦したり、サンドボックスに飛び込んだり、マルチプレイでフレンドと遊ぶことも可能ということで、まあ、フレンドと遊べるというのがね、一つの面白いところですし、まあ、チームセブンティーンということでしっかりしたパブリッシャーにのもと開発されているということですね。はい、シングルプレイ、オンライン、PVP、協力プレイにも対応している日本語対応のゲームですね。はい、20% オフの1640円で購入することができます。はい、そして28日がまたすごく多いんですよ。リリースされたゲームが、木曜日ですね。はい、リゼロから始める異世界生活偽りの応戦候補ということで、スパイクチューンソフトから出ましたね。非常に好評の評価がもうついています。昨日リリースされたばかりなのに、一昨日かもう非常に好評のリリースがつい評価がついているということになりますね。はい、リゼロから始める、異世界生活のテレビアニメ版を原作としたアドベンチャーゲーム、原作者の完全監修による応戦編をベースとしたオリジナルイフストーリーを楽しめるということで、またこのアニメ版を見た方でも楽しんでもらえるような、イフストーリーということで、楽しめる感じですかね。インターフェースフル音声、はい、ボイス付きですね。はい、日本語対応してます。はい、今2月4日まで 10% オフで10% オフの7900円で購入することができるということですね。まあ、G-Force 980なので推奨がそこまで高くないですね。はい、絵もストーリーも面白い、キー配置は教えてほしい、なぜか 3D モデルの雑さばっかにこだわる俺はい、いろんな評価がありますが参考になると思います。
はい、まあ、まだね、あのリリースされたばかりで、もう何十時間何百時間も遊んでいた上でのレビューというのがないので、まあ、あの初期でこう遊んで、ローンチされて遊んでの評価、それでも書きたいという人が多分レビュー書いていると思うんで、まあ、そういう意味で参考になると思います。はい、そして、正式ローンチしたタイトルですが、メタルユニットというゲームです。はい、宇宙から来たエイリアン、そして地球の内部から出てきた、古代怪物から地球を取り戻すために戦うというタイトルということで、はい、新しいアイテムと技術のアンロックに使える研究ポイントに、その死ぬと装備を失うという、ローグライクの要素を盛り込んだタイトルとなってますね。はい、インターフェース字幕日本語あります。2月4日まで 20% の1216円で購入することができます。これもなんかアクションが爽快っぽい 2D のゲームですね。はい、まあ、こういうゲームもね、正式ローンチされてボリュームアップして登場しているので、はい、チェックしがいがあると思いますし、ローチする前も後も非常に好評の評価で、直近もいいのでね、評価ぜひ遊んでみてください。そして冒頭で、述べたスチームフェスティバルですね。これはいつだったかな、夏か秋どちらかだと思うんですが、そこで自分はね、無料の体験版、ダウンロードしていたタイトルなんですけどね、動画を上げて紹介することはできなかったんですが、トフというタイトルですね。本作は不思議で美しい魚の惑星を舞台に、主人公の少女と少女のもう一つの姿である機械のキューバスが力を合わせて自分たちの真実、世界を動かす聖なるエンジンの謎を解き明かすということで、ポイントクリック型の謎解き系のゲームになってますね。はい、インターフェース字幕日本語あります。2月5日まで 10% の1368円で購入できます。はい、そしてなんか日本のコズミックホラーというか、なんかね、ちょっとホラーアニメに出てきそうなこうタッチなんですけども、この先進というゲームが面白そうだなと思って、これも記事はなかったんですが紹介させていただきました。非常に好評の評価なんですが、短い白黒の日本のコミックスタイルの、キャンパスホラービジュアルノベルゲーム、ビジュアルノベルですね。で、なんかホラーコミックから派生しているということで、オリジナルもしっかりしている感じなんですよね。はい、だから原作がしっかりしているゲームっていうことで遊びやすいんじゃないかなと思います。で、インターフェース字幕日本語あるんですが、もしかしたら機械翻訳かもしれないので、まあそのあたりは注意ですね。やっぱ中国語とかそういう韓国語とかアジアがこう主流のゲームって、日本語対応していても割と機械翻訳がひどかったりするので、まあそのあたりはちょっとレビューをチェックとかしたりして慎重になる必要があると思うんですが、まあ2月4日まで468円で購入することができますからね、まあね、そんなに高くないので、あー変なもん掴んでしまったみたいなことにはならないと思うんですね、値段的に。まあ痛みは少ないかなっていう感じですね。はい、こういうね、ちょっと日本の古き良きコミックタッチのそのビジュアルノベル、このビジュアルに惹かれた方、ぜひ、チャレンジしてみてください。はい、そしてケムコからまた新しいゲームがリリースされました。シチズンズユナイトアーススペースというゲームです。はい、エデンインダストリーズっていうのかな、が手がけたシーズンズオブアースとシーズンズオブスペースの2本が1つになったタイトルと、副大統領が目の当たりにした世界の異変と不可思議な現象を個性豊かな市民たちと力を合わせて解決していくコミカルな冒険 RPG になっているということです。はい、インターフェース字幕日本語あります。 10% オフの3582円で購入することができるタイトルになってますね。市民とともに数々の敵と戦う、なんか面白いな。こういうね、カートゥーン調のね、RPG をケムコが出すっていうのも珍しいなっていう感じしますけど、はい、ぜひビジュアルに惹かれた方、購入チャレンジしてみてください。で、自分も新作ということで前日に紹介させていただきましたが、はい、メルヘンフォーレストのリニューアル版ですね。はい、自分が生放送でプレイしたメルヘンフォーレストのリニューアル版、
開発者の方にちょっと協力いただいて、ね、あの発売する前に新作ゲーム遊ぶことができましたが、まあクオリティは上がってますね。やっぱりコンシューマーでリリースするっていうこともあって、かなりあの遊びやすくなってますし、なんかこう没入感を得やすくなってるというタイトルになってますね。はい、詳しくはこの動画を見ていただければある程度のどういうゲームの内容か知ることができると思います。はい、フル音声、はい、日本語ボイスがついてているっていうのも大きな特徴にありますね。はい、3828円で購入することができます。はい、そしてディボアというゲームですね。はい、最大4人でのオンラインマルチに対応したサバイバルホラーがリリースされました。はい、ドアやヤギ、アイテムの位置はランダムとなっているため繰り返し遊ぶことが可能と。またコーププレマルチプレイが特徴である本作ですが、一人で立ち向かえる強者向けとしてシングルプレイヤーモードも用意されているということで、はい、シングル協力両方とも遊べますが、まあ、協力型ホラーっていうのがメインになると思いますね。はい、2021年1月28日リリース、非常に好評の評価を得ています。で、まあ、1500人近くの人が遊んでいるので、まあ、オンラインの協力プレイもマッチングスムーズかなと思いますね。はい、インターフェース字幕日本語あります。なんとアマングアス価格で遊べますよ、こちらの協力プレイゲームも。はい、15% もの442円で遊ぶことができますので、お金はかけたくないと。もうちょっと今月いいゲームリリースされすぎて金欠ですよっていう人はね、こういうゲームに挑戦してみてください。はい、そして、アカデミアスクールシュミレーターというストラテジーゲームが正式ローンチを迎えました。2017年9月8日からね、コツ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 ね、アップデートを繰り返して、まあ約3年半ですねの、アップデートを重ね、そして卒業したと。まちづくり系としてはもう超有名ですよね、学校経営シミュレーションですけど。はい、まあ年度ごとに学生が入れ替わるという要素が加わったことで、まあなんかね、あの記事ではプリズンアーキテクトとの比較がなされていて、刑務所経営と学校経営どっちをこうが好みかっていうの分かれると思うんですが、それぞれに良いところがありますよっていうことが説明されてましたね。はい、インターフェース日本語あります。2月5日まで 30% オフの1399円、これはローンチ記念だと思いますが、はい、リリースされてます。はい、そして自分が今回注目したゲーム、一番面白そうだなと思ったゲーム、これなんですよね。はい、リゼロでもライザのアトリエでもなく、これめちゃくちゃ面白そうだなと思ったんですよね。はい、見下ろしサイバーパンクステルスアクションで、探偵のフランク、元ボクサーのジョー、ハッカーのスパイダーの3人がニューヨークを脅かす陰謀を明らかにするために立ち上がると。で、サイボーグパーツやアップグレードツリーによる異なるステルスアクションを持った3人をさまざまな方向に強化可能ということで、まあ、ドット絵の見下ろし型のありきたりな結構あのアクションゲームではあるんですけど、なんかこう育っていくとそれぞれ3人に特徴があって面白そうだなと思ってね。はい、まあ、ある人はステルス専門になるでしょうし、ある人は銃で倒すことになるでしょうし、ある人は超能力を使えるっていう感じですし、やっぱこういうこう攻撃のバリエーションがなんかあるっていうのは聞かれますよね。まあこれ好評で全然評価集まってないんですけど、このマニアックなゲームにちょっと注目してみました。なんか雰囲気もいいんですよね、サイバーパンクっぽくて。うん、やっぱりなんかサイバーパンクのゲームって惹かれるよな、自分惹かれる傾向にあるわ。はい、インターフェース字幕日本語あります。安いんですよ。2月5日まで 10% の1476円で購入することができます。はい、ミスターシーフティー似てるんかな、ちょっとわからないですが、はい、チャレンジしてみてください。はい、そしてオリジャという、これもスチームフェスティバルで体験版遊べたリボルバーデジタルパブリッシングのゲームなんですが、
はい、次元をも切り裂く伝説の、これは何だろうな、何だっけ、これ伝説のノコギリを持つ若き領主ファラデーとなって奇妙な風習を持つ民族と怪異が救う謎の島テラファージを冒険する 2D アクションゲーム。はい、槍かなを、活用した、槍じゃないな、またあの字幕出しておきます。怒りか。ダイナミックな、移動アクションと不気味ながらも魅力的なピクセルアートが特徴の作品となっているとなりますね。森でした、すいません。はい、伝説の森を持つ、あー、こういうシーンがあるとこう森を持つっていうのはわかるな。なるほど。はい、インターフェース字幕2本があります。1520円で購入することができます。まだまだありますよ、28日、すごい多いですからね。はい、正式ローンチを迎えた、はい、キュリオスエクスペディションかな。はい、キュリオスエクスペディション、はい、非常に高評価、バージョン 1.0 が登場しましたと。最近このアイコンでね、はい、正式ローンチされましたよって伝えるのが多いですが、はい、ドット絵によって描かれたレトロ感のある冒険ストラテジーゲーム、19世紀を舞台にした作品で、プレイヤーは探検家となり、自動生成される世界各地を探検して秘宝などを手に入れ、ライバルたちと名声を競い合うということで、はい、これもインターフェース字幕日本語あります。 10% オフの1845円、2月4日までね、手に入れることができます。なので今回ね、結構日本語対応しているゲーム、買いやすいゲームが多いんですよね、インディーゲームで。はい、それゆえにね、なんか皆さんに知ってほしいなと思ってこうやって紹介しているんですが、はい、何かあったら、まあ、ウィッシュリストに入れるか購入を検討してみてください。はい、そして29日、昨日ですね、はい、ヤクザリマスタードコレクション、まあ、これが売上トップの1位に来ていますね。まあ、過去作まとめて買おうか、まあ、安いからなみたいな感じで、単体を買うよりもコレクションを買ってる人が多いんですけどね。はい、345が、龍が如く345が、リリースされてます、過去作がね。はい、あの名作を 1080&60fps で楽しむことができますということで、はい、リリースされました。はい、ぜひ龍が如くファン、もうねすごいですよね、もう龍が如くもね、もうほ、え、全部遊べるようになったのかな、過去作も含めて最新作もね、日本語対応されるっていうことが発表されましたしね、すごいですね、もう Steam もそういう時代に突入したのかなと、もう垣根のない時代にもう入ってますよね。はい、今後の展開も楽しみにしたいと思います。そしてこれもちょっと気になってんだよな、ザ・メディウムというゲームなんですけど、はい、本作は霊的な超能力を持つ女性マリアンを操作して、マリアンの身に降りかかる不思議な現象と謎を解き明かしていくホラーアドベンチャー、フィールドを探索し能力を用いて、先へと進んでいくタイプのオーソドックスなゲーム性ながらも2画面同時進行という演出を採用しているユニークなタイトルということで、めちゃくちゃ凝っているタイトルになっているんですよね。面白そう。はい、ほぼ好評の評価、まあ、まだリリースされたばかりなので評価は集まってませんが、はい、インターフェース字幕日本語あります。2月5日まで 10% の5742円で購入することができるということで、はい、もう良と、日本語翻訳は良好で文章そのものに違和感はない、オブジェクト操作のテンポの悪さが気にかかる。なるほど。本作に最適されたドライバーもリリースされている。なるほど。こういうレビューは読んどいた方がいいかもしれないですね。まあもう雰囲気がありますからね、かなりね。もうなんかいいっていうのがこの映像から伝わってくるっていうね。はい、そしてエピック次元独占配信を経て、Steam でもリリースされたタイトルですが、ジャーニートゥーザサベージプラネットという、
アドベンチャーゲームですね、はい、アクションアドベンチャーになってますが、未知の惑星アリー26っていうのかな、舞台に生態系の調査を行うアクションアドベンチャー。プレイヤーは業界第4位の民間探査会社キンドレッドエアロスペースの新入社員となり、惑星内の探索や動植物の分類を行い、この場所が人間が居住するのに適しているのかを調査するということで、はい、非常に高評の評価がつけられています。まあ、これはエピックの時点でね、すごく評価が高かったアクションゲームなんですよね。で、インターフェース字幕日本語あります。で、2月12日まで 40% オフの1854円で購入できると。 Steam 版も例に漏れず高評価っていうことですね。メタクリティックもね、76と結構高めなんですよね。もうすでに、エピックゲームズ版で30時間プレイ済みの人がレビューを書いてくれましたね。こういうね、エピックゲームズで遊んでる人がレビューをね、Steam に落とし込んでくれるっていうのはね、いいですよね。まあ、なぜかというと、エピックって購入はできるけど、こういうレビューをこう詳しく見るっていうことがないので、こうなんか購入前の情報としてはちょっと不足してるというか、なんでこう Steam に来た時にそのエピック遊んだ人がレビューを書いてくれるというのは非常にありがたいんですよね。はい、505ゲームズといえばデスストランディングを、開発しているのを、ところをこうパブリッシングしているちゃんとしたパブリッシャーですが、はい、出ましたね。インターフェース字幕日本があります。12日まで 40% オフの1850円って言ったっけちょっと言ったか分かんないですけど、もう一回言っときます。はい、リリースされていますので、ね、やっぱりこう、これも一つの特徴なんですよ。次元独占配信を経たゲームって、例えば分かりやすいところではボダラン3の 60% オフだったっけな、もうそうですけど、ローンチ時にもうすでにめちゃくちゃ安いっていうねそういう特徴ありますよね。はい、で、最後ですね。やっと最後か、すごいな今回、ほんとすごいわ。はい、ソードオブネクロマンサーという 2D アクションゲームがリリースされました。協力プレイものタグもつけられてますね。はい、ローグライク要素のあるアクション RPG。 システムの最大の特徴は倒した敵を復活させ彼らと共に戦えること。すげえな何回も何回もダンジョンに挑んでいくタイプのゲームで、ゲーム内容と結びついたストーリー設定が大きな魅力となっているということですね。ちょっとあれに似てるのかな、なんだっけ、ウィザードレジェンドだったっけっていう 2D アクションあるんですけどね、ローグライクの。これちょっと似たところがあるけど、結構 PV も凝ってますね。アニメでね、こうやって演出もあったりとかして、単なる見下ろし型のローグライクではないような感じですね。はい、フルオイス、あ、日本語ボイス付きなんだ、あー、だからかね、演出面も凝ってますね。はい、2月5日まで 10% の1368円で購入することができるので、後でチェックしてみてください。ということで、今週配信された主なゲームで何か気になったゲームあるでしょうか。まあ、足早に、進んでいったので、また、このまとめを、ノートから見ていただくか、動画を何回も繰り返して見ていただければ嬉しいです。ピンポンパンポーン。はい、昨日京都週刊シム通信、今週いかがだったでしょうかね。知らないゲームなんかも実はリリースされていたり、最新ゲームなんかをもう Steam ページが来ているゲームなんかもあったりしてチェックするきっかけになっているとするならば幸いです。はい、ぜひね、この売上トップももう日々変わっていますし、今日紹介したゲームなんかも登場しているので、ぜひこういう売上トップを見る癖をつけてですね、どういう最新ゲームが話題なのかっていうこと、日本人に愛されているゲームは何なのかっていうこともね、このページから知ると良いと思いますし、まあ、売上トップっていうのは全世界の売上上位っていうのもあって、またね、世界基準で見ると、例えば中国系のこういうゲームがトップに来ていたりとか、思わぬこう発見があるんですよね。はい、なんで
こういう世界基準でどういうゲームが売れてるのかっていうことを見ることによって、またこういい洋ゲーというか、自分がまだSteamページ見たことないようなゲームにも遭遇する、良い出会いがあるかもしれないので、こういうところもね、ぜひクリックして、ご覧になってみてください。では、来週金曜日も金曜日土曜日も変わらずまた週刊Steam通信続けていきたいと思います。こんな感じでね、まあおっちゃんが適当にくっちゃべってるコンテンツですけど、まあね、毎週見てくださる方もいて、ここまで続けることができていますね。もう224回か、毎週続けてるんで、はい、情熱を衰えることなく、これからもチームをプレゼンしていきたいと思いますので、また高評価チャンネル登録お願いします。ユーロでした。また来週、バイバイ。週刊スチーム通信は毎週金土18時半、来週もまたご視聴ください。バイバイ。